現在兵役中の BTS の J-HOPE に関する最新情報が公開された。J-HOPE が軍隊での時間を楽しんでいる様子を示すいくつかのスナップショットが最近オンラインプラットフォームで話題となり、多くの関心を引き起こした。J-HOPE は昨年4月に現役軍人として陸軍に入隊し、現在は高原道、関温道にある白虎新歩兵訓練大隊で教官として勤務している。共有された写真では、J-HOPE が指でピースサインを掲げながら明るい笑顔を浮かべ、仲間の兵士たちと絆を深めているのが見られる。一方、J-HOPE は残りの兵役期間中、陸軍ブックキャンプで訓練助手として働いていると報じられている。彼はまた、軍での顕著な功績、特に昨年の小隊長としての役割でも認められました。J-HOPE は兵役を終え、2024年10月17日に除隊する予定だ。さらに、ファンは J-HOPE が入隊前に制作したソロアルバム、Hope on the Street Vol. 1を楽しみにしている。6曲入りアルバムは来月29日に発売される。このアルバムには、ユン・ミレ、ダイナミックデュオのガエコ・ジョングク、ルセラフィムのホユンジンなどの有名アーティストとのコラボレーションが収録されています。Hope on the Street Vol. 1は、同名のスペシャルドキュメンタリーシリーズをきっかけにリリースされたスペシャルアルバム。J-HOPE のドキュメンタリーシリーズの最初のエピソードは、毎週木曜日と金曜日に新しいエピソードとともに3月27日にプライムビデオで公開されます。